認されたという情報が入ってきました。こうやって見ますとですね、どうしたはっちゃん。各都道府県で人数の差があるんですが、止まった？全国一律おかしいね。まだ感染者が出ていないところはおかしいね、はっちゃん。お穴になんか入っちゃった？風邪ひいた？